この列車は川尻宇都松葉線方面八代行きの普通列車です。まもなく発車いたします。発車いたします。島川にご注意ください。ドアが閉まります。
発進いたします。閉まるドアにご注意ください。発進いたします。閉まるドアにご注意ください。
島のドアにご注意ください。発車いたします。島ドアにご注意ください。
発車いたします。島田ドアにご注意ください。